お疲れちゃんです、ラットです。というわけで今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はですね、クローンの、バグが最近ちょっとあるみたいで、なんかスケバレクローンをすると、そのなんかスケバレクローンされたスケバレがなんか自分のユニットが全部処理されるまでなんか落ちないみたいな、そう無限になんか飛んでる、なんかよくわかんないバグがあるらしいので、それをちょっと引き起こしていきたいなと思います。というところで、ちょっと今日はねゲストと一緒にやっていけたらいいかなと思います。どうぞ。お疲れちゃんです、ロボちゃんです。はい、というわけで、まあ彼女ですね。はい、というわけでやっていきます。はいはい、協力バトルですね。なんかいろいろアップデートで変わったんで、ちょっとねまだ慣れてないんですよね、いろいろ。はい、というわけで、キョスケクローンなんですけども、スケバレクローン戦術ですね。もうクローンしたらそのクローンが落ちない、なんかずっと飛んでるんですよ。でそこでなんか相手の矢の雨とかザップとかがミスったりみたいな、そういうのをまあ誘えるという戦術ですね。はい、というわけで、あ、キョスケ出して、お願い、キョスケ出して、あ、キョスケに、キョスケに、キョスケに、やば、やばだだ、相手も同じような戦術してきた。これはスケ、スケ出せる？キョスケの後ろに。はい。痛い。ただただ負けそうになってる。こっからですね。まさかの相手も同じようなデッキなんですけど、こっからまあ形を組みつつの、スケバレクローンクローンね、やっていけたらいいかなと思います。というわけで、いいですね。あ、でもダグブリ出してもいいんだけど、うん、コストないんだよね君。違うよ、だっていつも出してって言う。さっきちゃんとね練習したんでね。でこれでクローンして、ヒースピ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 、うん、いいでも全然あのミラーじゃないのが届いちゃったんで、うん、今のがミラーのやつだ とタワーに届いても破裂しないんですよね。でずっとなんか飛び続けてて、なんかいずれ勝手に落ちてくれるみたいな感じの、やつですというバグを引き起こしたいんですけど、あの、ね、なかなかね、え、てか待って、めっちゃ静かになるじゃん。動画撮る前アホみたいにうるさかったのチミ。だってバグにならん。これ左ね、左行きます。で、スケとかで回して、スケバレを出しつつ、スケバレが来ない。スケバレ来ない。おい、相手もやば、これなんか。やば。相手なんか同じような。あ、これ左に出しても爆破で飛んじゃうから、一回待って、一回待って、もう一回、キョスケダクプリを食います。10コス溜まったらね、5コスで出しがちだからね。弱いとすぐ出しちゃう。はい、出して、ここね、もうチャンスですね。スケバレクローンやって、もう左にまあベビーとかつけてもいいよ。OK? ベビー、うん、これに。で、スケドラも、スケバラも出して、全部出して、クローン。いけ。これで、なんか、ミラーのやつが、いけ落ちない、ほら、落ちてない、ほら。こういう、落ちてない、これ、出た。バグを喜ぶ。ね、謎。いやもうなんかこういう戦術が、まあ、戦術って言ったらあれですけど、こういうバグがですね今すごい流行ってるっぽいので、結構皆さん対戦する時にこう相手がクローンとか使ってきたら特にね気をつけないと、あの大ダメージ受けちゃうっていうので、まあ、逆にねそこをうまく利用して、うん、今の間にねこう、うん、こっそり戦術で、勝っていくというのがね、バグが出ると嬉しい。あんま喜べることでもないんだけどね、普通はね。バグが嬉しい。まあ、ちょっと楽しい戦術なんでね、今日はちょっともうちょっとやっていこうかなと思います。よいしょ。とりあえずなんかキョスケと組みたいんで、それまではなんかベビーとか出しちゃっていいんじゃない、うん、あ、これあの待って、スケバレをあのギリギリで端前に出して、いけ、スケバレ出して、クローンある、クローンして、クローンして、ういうい、あ、でも棒っぽい。あ、タワーに届かなかった場合はただ落ちる、そう普通ですね。普通ですね。これスケルトン部隊で囲める、うん、あ、これ守れないので、これ死んじゃう。あのこれ一旦これ多分全部でも出す、うん、あ、出した、いらない、出したもん、もういらない、出したよ。あ、お、
モモレタベベドラ優秀。違う。今の私のベベドラが優秀じゃなかったこれ。いやそうです。んだよね。やっぱそうです。まあ実は、キョスケの爆破ね。ああ、そっかそっか。まあでも、ベビドラの、もしかしたらベビドラの可能性もある。そうだね。やっぱベビドラが、いい、火がね、強かったね。そう。ここね。注意を、ね、引いてくれたから。本当かよ。何注意を引くって。ガゴムレの。これ、じゃあもう一回ね、スケバレ、行こう。よし。行けるよ。あれ？ん？出てないよ。出てないよ。おい、やば、めっちゃいる、めっちゃいる。あ、でもほら見て、マジエチャおるから。マジエチャね。しかもポイズン。けど、スケバレは落下ダメージがね、こうでかいんで、あれ一個届くだけでまず100。すごっ。で、それがまあなんかいっぱい6体ぐらいかな。なんかいっぱいいれば、もうそんだけね、ダメージ与えます。左に食います、左に。巨諾。よいしょ。で、もうベビーもつけちゃって、で、よいしょ、右にスケルトン部隊。おい。いいね。いいね。で、左にヒースピ。おい。左にヒースピのスケバレを、スケバレ出して。おい。おい、クローン。うぅー。あー。あー、苗、苗の舞。苗すぎでしょ。苗の舞。そんなに苗るってぐらい。これちょっと勝ちたいんでね。まあ、バグはなくとも。右側にね。そうね。右。左ダックプリ？左ダックプリ、うい、いいね、いいね。で、右にベビドラ、うん、右にベビドラのヒースピで回して、スケバレ出して、出して、いけるよ、いけるよ。で、クローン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 、あるよ。微妙なクローン。いや、勝ったんで。あ、でもやっぱクローンのほらおかげ。マスケがね、今回クローンで生きてたと。いや、強いですね。キョスケのバカで何でもこう飛ばせるっていうのもありつつ、もうスケバレの落下でね、うん、ガゴとかコウモリとかも飛んで強い、バグが起きて勝ちじゃバグ起こしたいっすね、もう一回、うん、もう一回やりたいな。だから意外となってなんかね、うん、なってくれないんですよなかなか、ね、これヒースピーで回せる、はい、でスケートン舞台、はい、いいねいいねいいね、じゃあうん、暇だな。俺スケバレないんだよね。これスケで回してくれてからのケツキョスケしてもらい、はい、それにムードをつなげ、はい、でネクストスケのその次にスケバレなので僕は、端前でスケバレクローン君はしてください、はい、僕戻します。はい、行きます。もう左無視でクローンお願いします。ヒースピもつけてほしいです。やっぱんぽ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 ん、やばい、待って、左左スケで、お、バグ、あ、待って待って、左左左、守って守って、危ないじゃない、もうアウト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 、バグったのに、バグった、全部止まってた、4つぐらい、そう、ドロドロドロって、いいんだけどバグは成功した、バグは勝負には負けた、そう、バグは成功したからまあいいんだけどね、勝ったようなもん、そう勝った、バグが成功すれば勝った、俺スケ出して守ってって言ってんのに。ずっと、バグバグバグ違う、守ってって。ひどい。気をつけ、気をつけ出せる、気をつけ。でも、あ、ごめん。いや、別に。でも、私たちはバグを育てるために、バグを育てる。ここまで修行してみたから。あ、ベビーつけれる、ベビー。ベビーつけて、一旦ステイ。一旦ステイ。ちょ、一旦ね。なんか厄介だね、今回。ロケット星がね、嫌なの。嫌だね。けど、今回ここですね。ここで、スケバレクローン6コス。あ、ケツから食います。ケツに、キョスケダクプリを、いきます。で、端前で、スケバレクローンね。さっき4体残ってて、相手も落ちねえで遅れてね。なんかザップとか打ってましたけど、スケブ？スケルトン部隊？いい、あ、めっちゃいいスケブ、それは。スケも出せるワンちゃん。スケ出していいよ。で、なんならこれの、いえ、スケバレ。いいよ。スケバレ。あ、スケバレ？
俺スケボール出したのに出てない出てない今いやでもバグでもなくただただただ一個ただね勝ったこっからね勝ったこっからねちゃんと勝ちたい勝ちつついやバグ勝利を収めたいすごいパワーワードのね気もするんですけどよいしょバグ勝利を収めたキョスケダクプリを10コスになったら食います、はい、もう一個左かな、はい、うんそこだねよいしょ組んで、うん、ベビードラをまあ結構左後ろ目につけつつ、うんはい、よいしょで端前に僕がスケ出せるでスケバル来てないスケバルが欲しいスケバル来てないスケバルが欲しいのスケバル欲しいあ我らのバグどっか行っちゃった普通に破裂した今回あれバグはダクプリ後ろから流しつつ、うん、流しつつよいしょでベビーをロイジャイに当てつつほいでスケとヒースピで回して端前スケバレのクローンクローンやりつつあるぞいやもう一回落ちずに終わるバグだめっちゃ元気めっちゃ元気やばいや決まるとねなんか楽しいですよマジで、うん、バグ勝利を収めたえこれがもう完璧なね勝ち方これ完璧でしたね今のはさすがにじゃあソロボチねラストバトルいきましょうかねラストバグいくかラストバグね気をつけたくプリが溜まったらねもう一個左オッケーそこはいういでこれもスケバレ、うん、ヒースピも欲しいねスケバレヒースピクロンを、いけ行きますこれも全部無視して、いや、この戦術せこいっすね、結構。ね、おもろい。よいしょ。楽しいな。ね。うん。さあ、これ溜まったら、また、キョスケプラスの、溜まったよ。いいよ、出してて。俺、溜まってないんだ。溜まったよ、私。うん。俺、溜まってないんだよね。タクプリ、自分で。あ、スケルトン、左、右。あ、待って。あれね。なんか消されたスケルトンこれいやそういうもんだからそういうスケルトン舞台出してスケルトン舞台おめちゃ俺が言う前に出してるなんならねやっぱ強いからあこれ右に、うん、スケバレのヒースピーいいバグれバグらないやるなって。あ、下打ち。ちょ。わ、今。動画内でね。ラストバグができなくて悔しい。ガチ。まだ相手95残してくれてる。ガチの出ちゃってたよ。今のはやばい。左に気をつけ、ダックプリお願い、ダックプリ。ラストバグで。で、右にビビドラ。で、スケとか防衛して。防衛して。スケルトン舞台。スケルトン舞台うーん、どこだ右に行きよるじゃあもうこれあー仲間割れした右に行きますか仲間割れしたぜあ、待って一回防衛からキョスケはい、キョスケマスケに当てて顔面にぶち当ててほしい間違えたオッケーオッケーいやでもいい全然これ待って、うん、またあの右側のねここにもうスケバレここでいいこの辺行きます行こう行こうこの辺戻してでほい行け行くんだ頑張れ耐えろ生き残れ
流れてどけちゃった、どけちゃった、横の方に行っちゃった、流れてんの。いやもうでも今やけど完璧でしたね。いや面白かった、めっちゃ決まってた。いやでもこのバグがまあ強いのかな、まあでもずるい戦術ではあると思うんですけど、いずれまあ治ると思うんですけど、今だからこそね、あの使える戦術だと思うんで、ぜひね皆さん使うなり、使われた場合は、まあ気をつけるなり、してみてください。ナイスバグって言った。ナイスバグ。ナイスバグ。最低だけどね、結構まあずるいんですけど、まあそんな感じでね、やってみてくださいという感じでね、今日は終わります。よければねチャンネル登録と高評価と、コメント欄もねぜひ、よろしくお願いします。お願いします。というわけで終わります。おつかいちゃんでした。またね。バイバーイ。